いや、暑いね。暑すぎる。うわ、迷う。嬉しい。いや、マウンテンジー、炭酸いいよね。まあ、でも、ライチヨーグルトもありだな。あり。あ、え？え？あれ？え？五条だ。あれ？ゲトもいる。うわ、ゲト。でもさ、え？女装集団9の方は分かるあったけど、あったけどさ、こんなシーン。すげえな、歩きづらそう。全然進めてねえ。普通に会話してるけど。いやいや、てかあれだわ。え？いや普通に俺の体だから。いやそうだよ。文句言った方がいいよ。ごめん。天元様に不純物が入ることが許せない。ちょっと何してんの？どうした？おい、もう話せてないか、お前。わかる、お前歩けんだろ、普通に。でさぁ、呪詛集団9の方はわかるけど、ちょっとおいおい、万世紀の方は、なんで逆に呪詛しちゃうわけ？だから、万世教が崇拝しているのは、ずっと、純粋な天元様だ。ずっと無視されてるから。つまりは、天元様に不純物が入ることが許せない。あと話せんだろ、お前。太郎、もう。お前、正常だろ、今。普通に多分前行って止めた方がいいんじゃない、これもう。ところでさ、悟、待ち受け変えた？井上赤いや、あったけど、その会話。ちょっと待ってくれ、おい。癖強いって喋り方の。お前ら最強だからって、お前やっていいこと悪いこと、お前ちょっと待ってよ、お前。いや、そんな低い。おい、ちょっと待って、待て。マジで待て。お前は待てるな。お前はいけるな。お前はいけるな。どこ通ってんだよ。どう考えても。くぐったらここくぐるだろ、大体。おい。で、あいつら。なんであいつら。やばすぎるだろ、こんな街。あのモードやったら喋れないの。この街、100円奪われたし。やばい。いや、でもあいつら絡んだら怪我しそうだからやめようや。やめよう。もう諦めるしかない。諦めよう。うん。100円ならいいや。方向変えんなよ。怖いよ。怖えよ。